ほら、もう熊野神社から那智の滝だからね。本当だ。あ、そうだ、俺お賽銭車に置いてきとるよ。ああ、しょうがない。もう無理です。葉っぱでもええとこ。いや、ちょっとこれすごくない？この木。ほら、杉だ。すごいな。いや、すごいねこれすごいな。これめちゃめちゃ太いやん、これ。すごい。なんだこれ。真ん中のやつすごいな。こんなの見た、杉だ。こんなの見たことねえよ。ちょっとすごいな。でかっ。もうちょっと、深呼吸。いや、太いよ、みんな。ほんと。11本あるっていうかね、超太いのが。うわ、すごいよ。でっか。やば。再選なしですけど許してください。ごめんなさい。小銭がありません。二礼に拍手、二杯に拍手。に拍手。なるほど。安全のために。虫が。いい音するね。何？まずは拝礼を2回。90度。拝礼を2回。次、2回拍手。乗って終わりにもう1回。ありがとうございました。よし、帰ろう。帰る。安全に楽しめますように。おお、てるよ。この上だから。本当だ。水が流れたの。先って書いてある。うん、ちゃんと書いてあるよ、ここは。700メートルですぐそこや。そば、道がある700メートルなんてもう、うん、もう楽勝プーだ。この間の3キロの川登りに比べたら、可愛いもん。ひわやま5両まで7キロ。7キロはやばいな。7キロはやばいよ。そこまで行かれるんかな。あれもう止まるしかないんじゃないの？いいね、じゃあ仲間でこう。仲間で一緒に。素晴らしい。うん、いいよ、すごくいいよ。海だとか牛洗い、牛場、なんていうの、牛場湖、二宮神社。こんにちは。あ、なるほど。半袖スタイルになるわけだ。まだ始まってもいない。あ、かわいい花。あと 0.4km。300mしか歩いてない。まだそんなにあるの？そう。まだ半分も来てないの300mしか歩いてないよ。そうでしょ。頑張ろう。休憩？休憩しますか？とも荷物変わろうか。今、はよ、正解だろ。うん。まあ時間に余裕があるけん。
そうなんや、登るのにどんだけかかるかわからんけどさ、うんうんうん。多分こんな道があれば下るのは別にね、ちょっと暗くなってもう問題はないわ。ん。まあ楽勝よ。きついな。うん。だから車る時に寒いって言ったやここ落ちたら大変だな。つ、やばいね。まさかさまに落ちてデザイア。うん。天狗岩、ここだ。着いた。なんだったっけな。あ、折れた。あら、いいや、もう着いたけいいや。杖はここでおさらば。なんやかんやで1時間ちょっと歩いてた。だって下そろそろ11時だけって言って、11時過ぎてたろ、今12時20分だけ。1時間も寝られてたんだ。1時間は歩いてないんだろうけど、まあまあ歩いてたね。オッケー。余裕。まあ、あの先この中で入っても全然余裕。かかるね、体重が。はいはい。ああ、怖っ。ゆっくりゆっくり。はい。
よし行くよ。はい。うわ、こんな感じか。あそこは束縛のとこだ。ああ、なるほど。さっきからあそこまで束縛見えてない。上にこんなにあるんだ。見えんところが。束縛を降りてさらに登るの開けなきゃいけない。うわ結構ある。ー、やば。やばいよ。やっぱ7メーターはやばい。ねえ。これこっち行きてえな、俺。こっち行きてえな。おい。やば。ここどうやって行くか。あ？そうか、これかな。どこまで行っとるん。多分長さが足りんね、これ。ああ、ここまでか。けどここで作業するんか。これあんた安心でしょ。楽よ。力止めないんですよ。非常に楽よ。結構高いわ、つまり。どうやったっけ？あれか。そうね。重たい。こないでね。こっちか。いいじゃないよ。あ、そうそうそう、こっちの方がいい。だって、機械がめっちゃかぶるよ。
ちょっと手が。今からミドレンジャーがチャレンジします。怖いけど行ってくるわ。これ以上いかないのロープがあるんで。うわ、怖っこれ。うわ、これダメだ。こっち行こう。